私のお腹が今下っています。原因として考えられるのは冷え。ただもう今から我慢ですよ。その生き様見せていきたいなと。下り具合にもどれぐらいかというと、お盆の高速道路の下りぐらい40キロぐらい渋滞してんの今。父親運転してる父親の緊迫具合半端ないよな。それでな、タオルを投げるじゃない。俺まだ諦めてないねこの戦い。トイレからいざなうな。これの分類をエンターテイメントになってた時涙が出そうだって。俺はこれをエンターテイメントにするのが俺なんだなと。なんで腹痛になったの。地球がバカすぎた。地球がバカすぎる今。地球が、ちなみにこれも本当にゲリラです。ゲリラかゲリラだか分かりませんけれども、もうちなみにゲリラでやってるんで、マネージャーは今困惑してます。おそらくうちの。パッと目が覚めてね、正直夢の中で漏らしてたの俺。そう、一回立ってみてくれ。それはちょっと待ってくれよ。正気の沙汰じゃねえのは俺だけじゃなくてお前らもってか。ザッパって全敗したの俺今んとこ。そんな俺は疲労困憊。ゆうきさん見ないでこんな配信を。見ないでゆうきさん。だけどそのもう何度も挑んで負けてるけれども、やっぱり配信はどっかでせなあかんと。それでね、俺も目の前で北海道コーンちゃんにねこう手を伸ばすわけ。スッて、めっちゃ冷たい。仕方ねえ、一旦立ってやるよ。いいんだな、立ったら出るかもしんねえんだぞ。おめえらにはそれ見届ける自信あんのか。ちょっと待って、立ち上がったことによってやばい、体の線がまっすぐになってる。まずい座ろう。一回腸の構造を理解して、体で腸を描くようにして、腸に勘違いさせよう。今ずっと探していた。探すな。今だけは探すな。お前見つけるな。トイレというところを見つけるな。お前は今、まず今が一番まずい。菅氏顔が一番来てる。そういう可能性も。待ってね。ちょっと座れなくなっちゃった。みんな、あ、これ座れないやつだ。